天ぷらってこんな美味しかったでしたっけ。天ぷらに革命が起きたぞ。うまい。世界の調味料博士ちゃん厳選、身近な料理が劇的に美味しくなる世界の調味料第2弾。冷ややっこにかけると劇的に美味しくなるクロアチアの万能調味料ベゲタ。ベゲタ、ベゲタ、いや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 、冷ややっこでしょ。はい、醤油だよ。そんなもん醤油に決まってんじゃん。醤油の方が上よ。やっぱ最近僕思うんですけど、はい、やっぱり一つの可能性に縛られすぎなんじゃないですか。日本でいうところのコンソメのようなものなんですけど、うん、でコンソメにも足りない塩味が結構効いてる調味料で、これどのぐらいかければいいですか。これはオリーブオイルをスプーン一杯と、うん、スプーン一杯、ベゲタを全体的にかけてください。いただきます。うん、うん、豆腐が豆腐じゃなくなりますよね。めっちゃ美味しい。でもどういうこと、何それ。さっきおっしゃってたみたいにすごい大豆の味はするんですよ、うん、でも大豆の味がする別の食べ物みたいな。え、いただきます。これうまいね。大豆のお豆腐の味とあと野菜の味もちゃんとするっていうか、うん、オリーブオイルと相性良すぎません、うん、これ。すごくいい。めっちゃ美味しい、うん、別物だね。本当にこれ美味しい。他にはどんな料理とベゲタは合いますか。他に天ぷらです。天ぷら、はい、で中でも野菜の天ぷらとの相性は抜群です。あ、なるほどね。美味しいかも。博士ちゃんによれば、ベゲタでいただく野菜の天ぷらが絶品なのだそう。そのまま何もつけずに天ぷら食べてください。何もつけず。ベゲタが天ぷら粉に練り込んであるので。え、本当だ、ちょっと色がついてる。色がついてる。本当だ。え、このまんまいくの。じゃあ、はい、うん。うん、お、目まん丸くなった。決まった。おいしい。決まってます。マジ天ぷらってこんな美味しかったでしたっけ。もう天ぷらってこんなにうまかったっていう感じ。野菜のコクが深くなる感じがするっていうか。え、いただきます。後味野菜感すごくないですか。うまい。天ぷらに革命が起きたんだ。よく見つけてくれた。うん、私ちょっとハマっちゃったかもこれ。天ぷら粉に入れるのが、うん、分量がわからないっていう方もいると思うんですけど、うんうんうん、塩のように天ぷらにかけても味が決まるので試してみてください。身近な料理が劇的に美味しくなる世界の調味料。続いては納豆にかけると劇的に美味しくなるタイの万能調味料ナムチムスキー。ナムチムスキー、 ナムチムスキー。納豆こそ日本の料理ですよ。醤油とからしで決まるんです。ニンニクとお酢と唐辛子が入った調味料です。ちょい辛、ちょっとピリ辛ですね。でもなんかね、もうすでにいい匂いがするんですよ。そう、タイではタイスキーといって、日本のしゃぶしゃぶのような鍋にポン酢代わりに使う調味料です。あ、まなちゃんは納豆の食べ方普段どんなんですか。お漬物を刻んでやつを入れたりとか、はあはあ、キムチとか海苔とか青海苔とか、いろいろやりますね。生卵もうまいよね。あ、まあそれは試したことないんですけど。ないんかい。ないんですけど。でも意外と王道だよ。どのぐらい入れたらいい。もう全部入れちゃって。全部、はい、これそんなに信じていいの。一回半分ぐらいで混ぜる。はい、よく混ぜてください。うん、うん、あら、
美味しい。本当？あ、納豆ってネバネバしてこう、はい、独特の臭みみたいなあるじゃないですか、うん、それがこうスッと消えて爽やかな感じになります。ちょっとおそう、うん、辛っ結構辛いですよね辛っなんかちょっと一回甘みが襲ってくるじゃん。俺はダメかな、ちょっと。うん、まなちゃん平気やん。意外と大丈夫です。美味しくないですか？ご飯と食べたら絶対美味しい。万人受けしにくい味なんで、うん、もっとあの分かりやすくて、うん、美味しい料理もご用意してます、うん、は、うん、どういうことそれ。サンドさんとかにも、はい、まあ、分かるあのアジフライを用意しました。これは舐められてるすいません、すいません。今一つナムチムスキーの美味しさが分からなかったサンドさんのためにアジフライをご用意。これって何、マヨネーズかな。マヨネーズを入れると、うん、最強のタルタルソースになります。え、じゃあいただきます。うん、もう、うん、あら、どうした、目ままるくして。美味しいさっきまでのすごい辛かった感じがどこかに消えました。何、いい感じに甘辛くなって。そうですね、これならサンドさんでも分かる。これならこれならいきます、いただきます。うん、うまい完全に決まってる、うんうん、全然辛くない。あん、ナムチも好き身近な料理が劇的に美味しくなる世界の調味料、3つ目は何。コロッケに入れると劇的に美味しくなるエジプトの伝統万能調味料、デュカ。デュカ、デュカ。じゃがいもをマッシュ状にして、うん、そこにデュカを入れて揚げるっていう。もう混ぜちゃうんだ。はい、もう、あ、中にもう一緒にこう混ぜちゃうっていうこと。はい、他に何もなしで。他に何もなしです。ひき肉とかも。はい、調味料のデュカだけです。いただきます。ん、え本当にこれだけちゃんと芋がすごい甘く感じるんですよね、うん、なのにこのカレーのスパイスっぽい感じと、はい、でもなんかじゃがいもはじゃがいものちゃんと味がして決まってます決まってんだ決まってんのか香ばしさとスパイス感のあるデュカが入り、うん、じゃがいもの甘みが引き立つので美味しくなります。いただきます。まあ、玉ねぎとかひき肉とか普通は入ってますよね。決まったね決まってる。うん、うん、とても決まっている博士ちゃんでは夏休み自由主義研究を大募集します。学校の自由研究ではちょっとやらないようなことでも大丈夫でございます。自分の大好きなことを自由に研究して、写真に撮って送ってください。詳しくは番組のホームページから。僕は膝に溜まった水を研究します。気持ち悪いな勝手にやってくれ。番組ではスタジオやお家で授業してみたい博士ちゃんを大募集しています。何かが好きすぎる博士ちゃんの皆さん、ご応募お待ちしております。詳しくは番組ホームページをご覧ください。次の博士ちゃんは君だ。博士ちゃんのイベント、君も博士になれる展の先行チケットが絶賛発売中です、うん、チケットにこのノートがついてくるよ、はい、その名も博士ちゃんノート。ノートの中身は会場でどんどん集めていきます、はい、このノートを持ってですね、君も博士になりましょう、うん、君も博士になれる展、10月2日より開催です。チケット情報は博士ちゃん番組ホームページからご確認ください。来てねー。